Hi, thanks for watching the Magic Eigo Railway. クリスです。This train is bound for using passing the 英検とか TOEIC とか。はい、こんばんは。さあ、broke この前ありましたね。broke をもう一つやりますねと言いました。先日は You broke my heart。You broke my heart。傷つけたのよ、私の心を壊したのよとやりました。それとは全く違います。broke もうね、壊したって意味なんですけれども、I'm broke 私金ないねん、今もすっからかんやねん、すってんてんやねんっていう時 I'm broke、 もうね、お財布を反対にして I'm broke、 さあ言ってみましょうか。 I'm broke、 せーの。言いたくない。でも給料日の前ってね、辛いっすよね。 I'm broke、 せーの。はい、そうならないようにしっかりと計画的にお金は使いましょう。 I'm broke、 せーの。 No、 ダメですよ。ということで、また明日お会いしましょう。 See you tomorrow。